里崎チャンネルよ。こんにちは。ではじゃあベストナイン、はい、里崎チャンネル的ベストナイン、はい、セリーグ編、はい、というところで中間報告、はい、これはもうね、はい、ピッチャーは絶対もう菅野なんですよ、はい、だってもう今日の一面、はい、マジック38、うん、菅野開幕11連勝ね、すごい。でも負けたかと思いましたけど ね最初はだから11連勝でもピッチャーはね、うん、いっぱい、いや結構な人数いますね。大瀬良堀江、はい、遠藤森下、平三島、国吉大貫で菅野が3回、うん、戸郷岩佐田梅津福谷清水高橋、小川で大野が2回、うん、で高橋春人で西です、はい。まあ、でもまあ数で言ったら完全に菅野は3回、はい。まあ、でもねみんな頑張ったっすね、はい。でもいろんな選手が選ばれるのがやっぱピッチャーですね。うん、そうですね、偏らないですね。でまあ、ピッチャーは菅野ですね、はい。でもこのね国吉なんて投打で活躍した時だったと思う。ああ、そうです。平も前半めちゃくちゃ良かった。堀江なんて最初ね、うん、無失点記録作ってて、はい、梅津、福谷もいいピッチングしてたし、うん、戸郷はね、今新人王候補マッチレース、はい、でまあ、高橋奎二もね、素晴らしいピッチングの時があったんですよ、はい、小川のなんでしょ、うん、で王のね、高橋奎二も、はい、すごいね、このメンツいいね。そうですね。しかも三島もね、抑えになって頑張ってるし、うん、みんないいっていう感じしますね、うんうん。これ見るだけでなんか今シーズンが分かってくるで、はい、ピッチャーいや表してますね。表してる、いい、あの時のあのね、みたいな、今苦しんでるけど堀江頑張ったよね、みたいなね、うんうん。でもまあ菅野です、はい、よかった、菅野が一番取ってて、はい、よかった。これでね、違う人になると思ってどうしたいやって逆に3回でも少ないかも分かんないですけど、はい、ピッチャーね、やっぱいろんな選手に取ってあげてほしい、取ってもらいたいんで、はい。じゃあ次キャッチャー、はい、梅野4回、うん、大城2回、坂倉、戸柱、高城、アリエル・マルティネス、西田、はい、梅野が4回、ダントツね、ダントツですね。しかもねパ・リーグのキャッチャー2回が多かったけど、はい、だからよっぽど梅野が頑張ってるんだよ、ね。まあ突出してるっていうことなんでしょうね、うんうん。だから菅野、梅野だね、はい、バッテリーは。でファースト村上3回、うん、ドバイス3回、松山3回、ロペス、ビシエド、はい。だドバイスはね、うん、サードでもね取ってるから、あ、そっか、はい。だからまあ選びにくいですね。そうだね。これちょっと打率とか今どうなってます？ドバイス選手もどのぐらいになったんだよ。セリーグ村上が3割2分8厘で2位だからね、はい。で、堂林、あ、ちょっと落として2割9分5厘、あ、で、まあ、それでも2割9分5厘じゃん。いや、すごいですよ。松山、うん、2割8分7厘、まあ、でもみんな頑張ってる。いや、そうですね。堂林はね、あとちょっとね、エラーが13って多いね。あ、本当だ。どうしますか、この中間3人っていうのは。そうですね、うん、村上だね、はい。じゃあこれはもう独断と偏見でまあ、打率一番残ってるっていうのもありますね。そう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 、佐々木でも同数だからね、はい。ここどうなっていくか分かる。いや、そうですよ、誰が出ていくか、うん、からセカンド、はい、吉川2回、うん、宮本2回、糸原、阿部、山田、菊池、柴田、はい、セカンドいっぱい選ばれてる、うん、そうですね、うん、だ突出してなんかね多いっていう人がいないですね。そうだね。でもみんな良かったりもしたんだよね。柴田も良かったり、菊池もあるし、うん、で阿部が結構打ったりね、で山田も打ったりして、はい、山田がちょっと今年ね怪我もあって不調っていうのもあるん で、うん、で宮本もね、この山田の代わりで結構頑張って、はい、いいバッティングしてたし、はい。でも吉川だね、最近まだ頑張ってる、うん、だから先週吉川取って2位2個になったね。あ、先週が吉川選手だね。そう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 、うんうん、だから、まあ、セカンド吉川だね、はい。サード、はい、宮崎5回、岡本2回、大山2回、高橋、西浦1回ずつ。あ、そうなの。岡本選手、宮崎選手が5回も取ってるのか。ダントツだね。ダントツです。例えば浜のプーさんって俺何回も言った感じがある浜の安打製造機とか何回も言った記憶ある、はい。宮崎3割1分7厘、あ、ベースナインね、いっぱい打ってたら入りやすいっていうのもあるんですよ、はい。衝撃的で一発かいっぱい打ってるっていう、うん。で岡本が2割7分6厘でもホームラン21本、うん、打点61、あら、ホームラン王と打点王だよ、すごいですね。で大山が2割6分2厘、うん、ホームラン18本、打点48。でもまあみんな頑張ってるね、はい。いや、大山選手もなんかこう 戻ってきて、そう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 、ね、うん、最初はね、フォーはマルテ、サンズが使われてて、うん、補欠っていうかベンチだったけど、はい。でま、マルテが怪我してね、うん、でそっからもうバチバチ打ってるからね、阪神が変わりましたからね。さすがに的には宮崎がね、はい、5回だから。そうですね。でもリアルは岡本かも、うん、やっぱりホームランと打点を2冠で、はい、このまま優勝したらね、うん、やっぱこう票数だから、はい、岡本になっちゃうけど、はい、里崎的なのは一番多いのは宮崎だから、はい、宮崎だね、まあ、はい。ショート、ショート、わら、これは
すごいことになってるの。ショートが田中康介2回、はい、大和2回、倉本2回、坂本2回のエスコバー2回。全員2回です。全員2回ずついやでもばらけてないですね。本当だね、うん、でも全…え、じゃあ取れ…どこのチームがいないんだ。横浜が 2人取ってる、大和と倉本。ああ本当 だ取れてないのは阪神、うん、中日。あ、そうだ、阪神、中日だね。うん、そうですね、うん、すごくない。横浜が2人ずつ で、 からすごいですね。倉本も今年めちゃくちゃ頑張ってるから、うん、で坂本が不調っていうので。そうですね、うん、ちょっとばらけてる要素でもあります、ね、そうそうそう。だって坂本が2割6分6厘。ああ苦しんでるね、うん、でも田中康介2割2分1厘、エスコバー2割8分3厘、はい、大和倉本は多分規定打席乗ってないと思うんだよ。あ、なるほど。じゃ誰かな。そうすると里崎的ベストナイン、みんな2回ってなると。そうだね、うん、でも打率がこの中で一番いいのは坂本選手ですか。いや、エスコバー。あ、エスコバー、エスコバーなの。じゃあエスコバーですか。エスコバーなのかな。でも坂本ホームラン15本打ってるよ。あー、そこ考えるともうこれみんな同率なんで、もうこれはもう佐藤さんの倍ですね。うん、じゃあ俺クラムトにするわ。お、決めては。結構打ってるから3割2分。あー、そっか、結構、うんうん、でも本ちゃん本当は多分坂本になると思う。はい。ここからこう。ここからもうちょっと頑張ればね。はい、坂本になると思う。でもエスコはもう頑張ってる。はい。でも倉本。はい。じゃあ中間は倉本選手。はい。頑張ってるから。で、あと次。じゃあ外野。じゃあレフトからいきましょうか。レフト。佐野6回。うん、福留1回。サンズ4回。青木2回。佐野だね。はい。佐野首位打者だもん。いや、そうですね。サンズもすごいけどね。今の勢いはすごいですよ。うん。サンズもすごい。でも 3割乗ってきたからね。うん。得点圏打率4割2分7厘。ホームラン11本。打点53。長打率5割8分8厘だ。途中からのホームランすごくないですか。すごい。えげつない。最近はもうサンズが怖い。うん。抜く可能性ももしかしたら、うん。やっぱ夏やからちゃう、サンズやから。そういうこと。でもサンサンと照らしたっちゃう。そうですね。夏になって。あのサンが強いわけですね。めっちゃもうめっちゃ打ちそうだもん。でもサンのレフトはサンです。はい。はい。6回だもん。で次センター。はい。西川長野1回ずつ。うん、丸3回、近本2回、大島1回、梶谷3回。おー、並んでるな。丸選手。丸も今年今年に出たからね、うん。でもあれだね。センターはね梶谷だね。やっぱり梶谷頑張ってるもん。今現状は。はい。3割8人、うん、3割乗ってるんだ、うんうん、センターは。はい、まあまあ現状ね。はい、でも丸も3回結構だからいいところで打ってんだろうね。いや、そうですね、俺の印象に残るってことはね。うん、でも今週ね近本っぽいよね。あ、そうですか。菅野から昨日2発ホームラン打って、うんうん、俺の印象めっちゃ残ってる。いや、もうだあれはインパクトに残りますもんね、うん、でも火曜日でしょ、はい、で決めんの日曜日の夜に決めんだけど薄くなるんだよね。それを超えるプレーが出てくるかもしれないし。そうそう、火曜日の出来事って薄くなるの俺の中で。あー、あったな、なんの。もうメモしとかないと忘れちゃいますね、うん、忘れがち、しかも火曜日の活躍、はい、だからね、近本も危ないけど、はい、今現状は今日水曜日だから近本です。でもこうやって言ったことによって覚えてるかもしれないです。いや、まあいろんなこと起こるんだってプロ野球毎日全試合見てると。まあそうですね、毎日6試合ありますからね、はい、忘れちゃうよ。大変ですね。阪神ファン忘れないけど、はい、俺別に忘れちゃう。だからまあ月曜日ね、近本が本当に選ばれるのか気にしてみてください。はい。でじゃあライト、ライト、お、鈴木誠也7回もうダントツですね。外4回、オースティン、うん、で松原、中山、上里。はい、鈴木誠也ダントツだね。うん、まあ3割だもん、はい、ホームラン17本、まあ、ライトはね、もういつも探すけど、はい、いないの、鈴木誠也しか、うん、はい、競合がね、うん、そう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 、まあ、でオースティンもね、怪我し、最初オースティン良かったけど怪我してる、ね、で外がね、うん、まあ外はセカンドとかでも選ばれてたりするのね、はい、出たらファーストとか、はい、複数ポジション、うん、で4回ってことで、まあ、松原はね、昨日持ってた、はい、ツーベースでかかった、うん、で中山、こうね、先週初ノミネート、はい、ホームラン打って、うん、で上里ね、はい、上里もね、良かったけどね、あの時、まあ、強豪がもう鈴木誠也選手一択っていう感じ、うん、そうだね、7個、あ、セリーグの最多得票数だ。あ、そうですね、うん、うんうん、っていうところが、はい、こんな感じです。はい、佐々木的中間ベストナイン。これでも一応あれですか、ベストナイン全チーム入ってます。うん、全チーム、はい、菅野、梅野、で村上、はい、で吉川でしょ、はい、セカンドで、サードが宮崎、うん、でショートが倉本、はい、佐野、梶谷、鈴木誠也、中日が入ってない。ああ、そっか。でも多分本当は、うん、サード岡本になると思うし、はい、ショート坂本になると思う、はい、
そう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 、俺はこれ成績だけじゃないから、はい、インパクトもあるから、うん、選んでんの、はい、その1週間の全打率見て選んでるわけじゃないから、はい、だからそういったところでね、うん、コメント欄でもよくえなんでこの選手入ってないんですかって、はい、いやそれは俺が勝手に決めてるだけだから、はい、どこだんと偏見だし、はい、あとね最初の方の動画で毎週のように言ってるんですけど、はい、決めるとき、はい、何でしたっけ、サドザキチャンネルの合言葉言ってあげてください。好みです好みなんですよ